ているということです。左方向、大きな打球はポール際、どうか、入ったホームラン、第2号、左方向へのホームランです。この甲子園での第2号は左方向へのホームランです。4番の佐藤輝明の一発。第1号は右方向を引っ張り込んだ打球でしたが、第2号は左方向のホームランでした。佐藤輝明です。俊介さん、いかがですか。そうですね、しっかりバット振れてましたし、ここは結構伸びるんで打球も、はい、うまく打ったなと思いますね。逆方向にもやっぱりこういう打球を打てるというのはやっぱり、